ホテルユニゾ浅草のビルです。ものすごい高い値が出ています。泊まろうと思いましたが、とても怖くて泊まれません。すごいです。殺人級です。ものすごいことになっています。体の方も髪の毛が縮れて、発熱、血管も浮いてきました。